押さえてあげたらかなりね、膝痛によく効いてくるんですね。ここあー、いい、いい、あ、膝痛い、膝に効くやつ、これ、ここ内側がめっちゃ痛い。これってあれです、つながってる元です、元です、はい、やっぱり元です、元ですで、ここが緩むと膝痛、膝に水がたまらない、はい、ということですね。あ、痛い、足の裏つりそう、ももの裏つりそう、うん、つったら言ってつりそうでしょ、大丈夫だよ、まだ、あ、右ってきた、はい、つったら教えて逃がさないな足りて、ちょっと、あ、いって、どこが痛いんだかわかんないでここ押さえるとね、前の方こっちとかここが痛い、そう、ピンポイントになってくるんですよ。で、こいつが硬いとやっぱこう、この辺の疲れがこう上がってきてここに来るので、うん、ここなの、うん、どこが痛いんだかが分かんないそう、たまたま膝がその水が溜まってたけれども、うん、もしかしてここが緩んでちょっと膝の動き良かったりとかしたら、もう水抜かなくていいからね。Thank you.
エビゾリになってる。エビゾリになってるね。で足緩めたら背中がほら少し柔らかくなったかな。この辺柔らかくなったね。わ、うん、かるね。この辺はちょっとまだ硬いけど、うん、この辺から下は柔らいでるね、うん。ということは。あの足の疲れが上がってきてたよってこと、うんうん、この辺はもうちょっとまだ仕方がない、ね、今からのその辺を取っていきますから、